2760度 C なのだ。それが昨日、人間を乗せたまま地球に突っ込んできた宇宙船の外壁温度なのだ。鉄が溶ける温度の 1.5 倍。そんな地獄のような熱の中を、4人の宇宙飛行士が生き残ったのだ。2760度 C って、それって一体どんな状況だったんですか？宇宙船の中の人たちは無事だったんですよね。全員無事なのだ。2026年4月10日、NASA のアルテミス2号ミッションが完璧に成功したのだ。人類が月の近くまで飛んだのは、実に50年以上ぶりのことなのだ。今日は3つのことがわかるのだ。なぜ50年間も人類は月に行けなかったのか、2760度 C の地獄をどう生き延びたのか、そしてこの成功が日本の宇宙産業と税金にどう影響するのか、なのだ。50年以上ぶりっていうのが、まずそれ自体に驚きました。アポロ計画が終わってから、ずっと月には行けてなかったんですね。そうなのだ。最後に人類が月の近くを飛んだのは1972年のアポロ17号なのだ。それから54年間、誰も月に近づいていなかったのだ。なぜか？理由は3つあるのだ。冷戦の終結、予算の削減、そしてリスクの問題なのだ。アポロ計画はアメリカとソ連の宇宙開発競争、いわゆる宇宙戦争の産物なのだ。ソ連より先に月に立つという政治的な目標が膨大な予算を正当化したのだ。ところが1969年に月面着陸を達成した後、理由が消えたのだ。議会は予算を削り、NASA はシャトル計画にシフトしていったのだ。冷戦が終わって宇宙競争に勝ったら、逆に月に行く動機がなくなってしまったということですか？勝ちすぎた結果、立ち止まってしまったっていう、なんか皮肉な話ですね。まさにそうなのだ。そしてもう一つの理由がリスクなのだ。2003年にスペースシャトル、コロンビア号が大気圏再突入で空中分解し、7名が亡くなったのだ。あの事故以来、有人宇宙飛行のリスク管理に対する基準が格段に厳しくなったのだ。月まで行くとなれば、そのリスクはさらに跳ね上がるのだ。だから今回のアルテミス2号は、まず人を乗せて月の近くまで飛ぶ、テストとして設計されたのだ。テスト飛行でも月の近くまで行くって、それ自体がもう前人未到の領域ですよね。月まで行く途中を、テスト、と呼んでしまう NASA のスケール感、ちょっとついていけないです。NASA のスケールで言えばそうなのだ。今回のアルテミス2号、数字で見るとすごいのだ。地球から約40万 km。これは人類史上最も遠くまで人間が到達した距離なのだ。テッククランチの報道によれば25万2760マイル、つまり約40万6000 km なのだ。そしてその旅で4名の宇宙飛行士が月の軌道を回り、月面の未知のクレーターを発見し、さらに宇宙から皆既日食を目撃したのだ。では今回の技術面の革新、2760度 C の謎を解くのだ。宇宙船が地球に戻るとき、大気圏に猛スピードで突入するのだ。オリオン号の速度は音速の30倍以上、時速約4万 km なのだ。空気との摩擦でカプセルの外壁が灼熱になるのだ。この時宇宙船の周りはプラズマ状態、つまりイオン化したガスに包まれ、地球とは一切の通信が6分間完全に途絶するのだ。6分間通信が完全に切れるって、ミッションコントロールの人たちはその間どんな気持ちなんですか？生きてるか死んでるかもわからないまま待つって、想像しただけで心臓が止まりそうです。その緊張の6分が終わった後、司令官ウィーズマンの声がミッション管制室に届いたのだ。ヒューストン、こちらインテグリティ、しっかり聞こえてるのだ。宇宙船の名前は乗組員自身がつけた誠実さを意味するインテグリティなのだ。これがどれだけ歴史的な瞬間だったか想像できるのだ。ここで比較の視点を入れるのだ。テッククランチはこのミッションを完璧な着水とたたえ、アメリカが再び人類を月に送り届けるビジネスに戻ってきたと報じたのだ。一方、ストレッツ、タイムズは技術面を重視して、ロッキード・マーティン製のオリオン宇宙船の月機関軌道からの再突入に耐えられることを証明した点を強調しているのだ。ニュースの切り口が微妙に違うのだ。前者は感動、後者はエンジニアリングの検証という視点なのだ。確かに、感動ストーリーとして報じるか、技術的な達成として報じるかで全然印象が変わりますよね。でも先輩、この成功って2028年の月面着陸に向けた布石だって聞きましたが、それって具体的にどういうことですか？ここまでのポイントを確認するのだ。54年ぶりに人類が月に近づいた。外壁2760度 C の地獄を乗り越えた。そして通信が6分断絶した後に全員無事だった。ここから先は、この成功が日本を含む世界の宇宙産業に何をもたらすのか、深掘りするのだ。アルテミス2号の成功が、実は日本の宇宙産業と直結しているのだ。日本は JAXA を通じてアルテミス計画の国際パートナーなのだ。具体的には、月周回宇宙ステーション、ゲートウェイの居住棟モジュールを JAXA と三菱電機などが開発中なのだ。アルテミス
って知らなかったです。それって私たちの税金も使われてるんですか？そうなのだ。日本の宇宙予算は弱歳の政府拠出を中心に年間約4500億円なのだ。アルテミス計画への参加費用はその一部なのだが、見返りも大きいのだ。日本人宇宙飛行士が月面に立つ権利を得る交渉が進んでいるのだ。つまりこの成功は日本人が月面に立つ日に直結しているのだ。アポロ計画では日本はただ見ていた。今回は違うのだ。もう一つのキャリア、雇用の観点で言うのだ。宇宙産業は今急速に拡大しているのだ。スペース X、ブルーオリジン、そして日本の STS、月探査ビジネスに参入する民間企業が相次いでいるのだ。アルテミス計画の成功は月面の商業利用を加速させ、エンジニア、データサイエンティスト、宇宙医学の専門家の需要が今後5年で急増する見込みなのだ。若い世代にとってこれは決して遠い話じゃないのだ。ちょっと待ってください。私が疑問に思うのは、これだけのお金と技術を月につぎ込む必要が本当にあるのかということです。地球上にはまだ解決できていない問題が山積みなのに、月面基地を作る優先度はどこにあるんだろうって、個人的には思うんですよね。鋭い問いなのだ。実はこれ、歴史的な論争なのだ。アポロ計画の時も全く同じ批判があったのだ。飢えた人がいるのに宇宙に銀を使うな、という声は1960年代から変わらないのだ。ただ、僕の見立てでは、月開発の副産物がこの議論を変えつつあると思うのだ。半導体の小型化、医療用センサー、水の再利用技術、NASA の開発が民間技術に転用された例は星の数ほどあるのだ。冒頭に戻るのだ。2760度 C の地獄をくぐり抜けて帰ってきた4人の宇宙飛行士たち。その船の名前、インテグリティ、誠実さ、誠実に向き合うという意味なのだ。なぜ彼らはその名を付けたか。司令官ウィーズマンは亡き妻キャロルにちなんで月面クレーターに名を付けたのだ。個人の痛みと人類の挑戦が同じ宇宙船に乗っていたのだ。これが50年ぶりの月への旅の本当の意味だと思うのだ。では今日の結論を言うのだ。1972年から54年、その空白の理由は政治と予算とリスクだったのだ。アルテミス2号の成功で2028年には人類が再び月面に立つ計画が現実味を帯びてきたのだ。タイムラインで見るのだ。今から半年後には次のアルテミス3号の詳細スケジュールが発表される見込みなのだ。1年後には月面着陸船の最終テストが始まり、2028年、人類は54年ぶりに月の土を踏むのだ。正直な個人的感想を言うのだ。 NASA の広報は完璧なミッションと言ったのだ。でも僕は完璧な成功よりもあの6分間の沈黙の方が印象に残っているのだ。通信が途絶えた6分間、ミッション管制室の人々は何もできず、ただ待つしかなかったのだ。宇宙探査は制御できない時間との戦いでもあるのだ。それでも人類は行くのだ。それが今日一番伝えたいことなのだ。2028年に日本人宇宙飛行士が月面に立つとしたら、どんな人が選ばれると思いますか？私はコメント欄で予想を聞いてみたいです。あなたはどんな人に月を歩いてほしいですか？コメントで意見を聞かせてほしいのだ。このチャンネルでは毎日海外のニュースを深掘り解説しているのだ。チャンネル登録と高評価で応援してくれるともっと良い動画を作れるのだ。次回はアルテミス計画と深く関係する中東情勢、原油価格の高騰が宇宙開発予算にどう影響するかを解説する予定なのだ。それではまた明日なのだ。